皆様こんにちは。ドカティ松戸の川です。今日はムルティストラーダ1260についてご紹介させていただきたいと思います。どうぞよろしくお願いします。はい、ではカメラワークそのままでまずは大丈夫です。こちらご覧いただきたいんですけれども、今カメラに映っているかと思います、ムルティストラーダ、こちらの赤が1260ですね。対しまして、皆様からの映像から見て右側になりますのが、パイクスピークですが、これは1200になります。ちょっとこの2つを、1200と1260の違いを比較させていただく形としてご紹介させていただければと思っております。まずですね、1260と1200、パッと見は本当に分からないぐらい似ているんですけれども、近くによって見ていただくと意外と異なる点が多数存在します。例えばですが、じゃあまず1200からいきましょう。こちらのサイドカウルにちょっと注目していただきたいんですが、ここが分割されていますね。ちなみに初期型のムルティストラーダ1200と比べると、初期型のムルティストラーダ1200はここに、黒いビスがついていたんですが、こちらはご覧の通り今ビスが見えない状態です。このカーボンの中にいろいろ隠れています。今回は、1200のテーマとしてはよりカウルを美しく見せるためにビスを極力、外観に露出しないというような手法をとっていますが、1200になりますと恐れ入ります、こちらですね。はい、さらにですね、もっと進化をいたしまして、先ほどはここに分割地点があったんですが、分割を、上手に隠してですね、うまく空気を取り入れてこちらから出るように、作られています。こちらの一体感がさらに増しているというのが印象ですね。はい、続きましてですね、ちょっと鍵も異なります。こちらがごめんなさい、ちょっと逆でしたね。ムルティストラーダ1260の鍵になります。こちらはスマートキーですね。ボタンを押しますと、このような形でキーが閉じます。でここに、キーホルダーをつける穴がついています。ボタンを押すとピッと出てくるようなタイプですね。失礼します。よいしょ。ちょっと今の時点ではちょっと説明を皆様にさせていただく都合上、こちらに、鍵を差し込んでおりますが、通常はこちらのキーレスで、エンジンが始動をするような形です。イグニッションノーフがこちらで可能になっています。対しまして、ではカメラワーク少しバックをしていただいて恐れ入ります。こちら大丈夫ですよ。こちらですね。こちらがムルティストラーダ、1200のキーですね。ちょっと形がほんの少し変わっています。こちらもキーホルダーがここから通せるような形になっています。ボタンを押すとブレードが出てきますね。はい、中にはどちらも豆電池が入っていますので、コンビニエンスストアなんかで比較的売っているサイズで交換は可能ですが、ちょっとここの分割ですね、開けるのにやや難しいかと思います。マニュアルにも記載されているんですが、そちらをご覧いただきながら行っていただくか、私ども専門ショップの方にご依頼ください。なお、こちらにつきましては防水ではありませんので、雨もしくは水没、これらに注意をいただきたいと考えております。鍵をちょっと戻します。カメラもう一度こちら側からお願いします。はい、細かいところで言えば、あとはさらにシートのスティッチ部分なんかも違うんですけれども、最大の違いはエンジンですね。エンジンはですね、じゃあちょっとバイクがよく映るようにこちらに行きます。エンジンはですね、こちら1260です。1200に比べて 60cc アップしただけ、というのが、単純に数字だけで見る見方になりますが、実はところがどっこいですね。そんなわけではなく、それだけではなくですね、実は、この時にムルティストラーダ1200の時に、ドカティがですね、イタリアのドカティモーターホールディングス社が、ドカティのマルチメディアシステムというアプリを、携帯アプリを開発していました。ちょっと日本でご利用いただいている方はとても少なかったと思うんですが、ダウンロードしますと全て英語表記でムルティストラーダとリンクをしまして、現在どういう走行を行ったか、何キロで走っていたか、エンジン何千回転ぐらいを使っていたかというのを実はですね、そのアプリが拾い上げていてですね、そちらをイタリアのドゥカティモーターホールディングスにデータとして送信していました。その数ですね、統計を取った結果およそ5000人のデータだそうなんですが、その5000人の方のデータを1200で集計をいたしましたときに、開発のドカティモーターホールディングス担当者が考えているものと少し異なる結果が出たということで私話を聞いておりまして、
実際ですね、イタリアのドカティモーターホールディングス社の、ムルティストラーダの開発チームを私も会っているんですけれども、お話をお伺いしたときに、本来もっと皆様ですね、高回転を使って走っていると思っていましたというようなところが正直な感想だったそうです。回転数にしましてはおよそ4000回転、5000回転、6000回転ぐらい、これらをですね使って、乗っていただいていることが多いのではないかというふうにイタリアの開発チームは思っていたそうなんですが、ただ1200のそのマルチメディアシステムの方のアプリでエンジンの回転数の拾い上げを行った結果、実は、開発メンバーの考えと異なる結果が出ました。皆様ですね、1200に乗っている方、だいたい2000回転、3000回転、4000回転未満を対応に使っているというようなのが結果として、データで、見えてきましたというようなお話でした。そこからですね、1260のエンジンに、携わるメンバーの方々が新たに開発をいたしまして、実はこの1260のエンジンなんですが、1200のオーナー様が、かなり多様に使っていた部分、2000回転から4000回転ですね、ここのトルクを非常に太く、してきています。ですので実際に乗っていただくと、比較的ですね乗った時の、低速トルクの太さというのを感じていただけますし、乗って発進した瞬間にごめんなさい、大変失礼しました。多様に使っている領域がすごく太くなっておりますので、そういった意味では乗りやすさとしては数値以上に体感で快適に感じる部分が大きいのではないかなというふうに考えております。実際私も、乗りましたところすごく低速の回転が太くてですね、ありきたりな感想になってしまいますがとても乗りやすかったです。はい。さらにですね、こちらのムルティストラーダなんですが、皆様よく展示車ですとか、モーターサイクルショーなんかでもですね見ていただくときにちょっとですねこの部分をポイントとして考えて見ていただきたいというところがあるんですが、こちらのムルティストラーダ1260ですね、前後のサスペンションがスカイフックエボというサスペンションを使っています。スカイフック、空から吊り下げられているかのような感覚ですね。でそちらのサスペンションどういうものかと言いますと、こちらの、前後のサスペンションの油圧がですね、イグニッションをオンにすることによって電気が入ります。その電気が入るとバネ下の荷重センサー、 IMU のジャイロセンサー、そしてその人のまたがった体重ですね、それらを感知をして前後に適正な油圧を常時送り続けてくれます。ですので、単純な話、今この状態で、またがると実は非常にですねサスペンションが硬くて動かないです。ただですね、それが実はデフォルトではなく、申し訳ありません、こちらの電源がオンになれば本当は一番具体的に説明ができてよかったんですけれども、ちょっと展示車のため今バッテリーが入っていません。その中で言葉のみの表現で恐縮なんですが、こちら電源をオンにしますと明らかにサスペンションが動き始めます。はい、ですので展示車にまたがっていただいて、このサスペンション硬いな、こんなの乗れないかもしれないなという感想で、フィナーレを迎えるのではなく、ぜひですね、私どもですとか、もしくは、ドカティ松戸店が近くにない方に関してはお近くのディーラーさんのスタッフの方にぜひ一声かけていただいてですね、イグニッションをオンにしてまたがってみていただくというところが一番いいところかと思います。その時点でサスペンションの変化というのをすぐに体感できるんですけれども、それ以外にですね実際走ってみると大きな違いに気がつきます。もうムルティストラーダ乗っててスカイフックサスペンションを体験したことある方はちょっと釈迦に説法なお話で恐縮なんですが、実際サスペンションでこの前後の自動サスペンション全自動サスペンションを体感したことない方には本当にカルチャーショックなぐらいですね、路面からの凹凸というのをライダーにいい意味でうまく伝わらないように作ってくれています。でちょうどこのシステムって何だろうと思った時に、私実はドカティのセールスの経験もあるんですが、ちょっとライバルメーカーさんの、某ドイツメーカーさんのですね車両の、セールス経験、もしくはオフロードでの走行ですとか、かなりそういったところもですね、真剣に遊んだ、経験、そして販売をさせていただいた経験がありまして、実はそのバイクにはですね、メーカー名は伏せますが技術名はよろしいでしょうか。フロントにテレレバー、リアにパラレバーというサスペンションシステムを使っています。
ちょっとこれをお話しすると一体全体某ドイツメーカーのバイクを知らない人は何だろうっていう心境になると思うんですが、やはり某ドイツの、バイクメーカーさんのすごく素晴らしいところは、本当に長距離走ってですね、疲労感を感じない快適さ、そして安定感っていうのがあるんですね。これはもう本当にこの手のジャンルでは図抜けてますし、非常に素晴らしいと思います。でそのドイツメーカーさんが採用していたサスペンションシステムが、ちょっとフロントサスペンションで申し上げますとテレレバーというものを採用してまして、ちょっとですね具体的には、ここにですね、フレームがありました。 A アームというフレームがあります、ちょうどこうした方がいいですかね。 A アームというフレームがあって、ここにサスペンションのフロントフォークがありました。で、この真ん中に実はですねリアサスペンションのようなコイルスプリングがあったんですね。でこれによって、じゃあちょっとカメラズームアウトしていただいてすいません。これによってですねどういうことをしていたかというと、ブレーキをかけたときに普通バイクは沈みます、離すと伸びます、もちろんこれは当たり前のことですが、沈みすぎるとやや怖さを覚えます。ただトップライダーの方ですともう本当にその思い切りの沈み込みを利用してコーナーリングに向かっていくという乗り方をされると思うんですが、やはり一般公道で乗っている我々公道ライダーではやはりそれはちょっと一抹の危険を感じますし、恐怖も感じると思います。そこでその A アームというのは具体的に中にサスペンションを用いることによって、ぐっとブレーキをかけたときに、極端な前の沈み込みというのを防いでくれますし、実際それはですね長距離運転していると、本当に長距離運転しているとまるでバイク乗ってるとサスペンションの前後が沈むとですね、まるで誰かにこう揺さぶられているかのように体がこう自然と上下運動していて、それはある程度仕方ないと思うんですが、それをですね極力そのテレレバーパラレバーっていうのはすごく抑えてくれるんですね。それによってすごい姿勢が安定していってですね、本当に、東京から大阪ですとか大阪から九州に行っても疲れというのがですねすごく軽減されて、これって長い距離乗って某ドイツメーカーさんはやっぱりすごいいいねと素晴らしいねと言われるゆえんだったんですが、ただ一つちょっと私なりに考える、ちょっとそこが惜しかったなという点につきましては、その A アームと、リアサスペンションのコイルサスペンションを用いることによってやはりどうしてもフロント周りやリア周り全体にかけてですね、やはり一回り例えば日本製のバイクなんかと比べて大きくなってしまうというところがちょっと、もう少しコンパクトだったらよかったなと思うような点でした。そこでですねやはりムルティストラーダのすごいところは、その先ほどお話しした A アームのノーズダイブを抑えるという、効果を実はこの前後のドゥカティスカイフックサスペンションで実現をしてしまったんですね。でこれにより、このサスペンションのみでフロント周りは良くなりましたので、基本的にはこのフォルムのまま、そしてこの軽さのまま、実際には重さは完走209キロ、装備重量でも232キロです。おそらく私の知る限りクラスで本当に1、2番、ちょっと妥協して3本の指に入る軽さだというふうに思っています。この軽さ、取り回しの軽さ、小さい車格、ながらにして非常にこう某ドイツメーカーさんに負けない、劣らない快適なサスペンションシステムを作ったことによって、長距離もですね非常に楽になったと感じてますし、ワインディングの下りコーナーなんかで思いっきりブレーキをした時もフロントサスペンションが沈み込みすぎることがないので、非常に安定したままきちんとライダーがリラックスした姿勢で次の体勢を作れてコーナーリングに入っていけるというのは、やはりこのスカイフックサスペンションのものすごく素晴らしいところだと思います。こればっかりは動画で言葉で伝えるとこれぐらいしか伝えることができないんですが、実際に乗って体感していただくと、スカイフックのついたサスペンションに乗った道を通常のオートバイに乗って運転していただくと、こんなにも道って凸凹なんだなっていうのが分かるぐらい、それぐらい違いの分かる素晴らしいサスペンションです。はい。ちなみに本当にすごいのが、弊社でも故障はほぼ本当にありませんので、そういった意味でも非常に優秀なサスペンションかと思います。はい。ちなみに余談ですが、こちらの、スロットル観点につきましては、ムルティストラーダは朝日電装を使っています。はい。バッテリーは湯浅ですね。この辺なんかもご存じない方にはところどころ日本メーカーさんを使ってますので、安心材料の一つだと思います。あとこちらは先日のスクランブラー、1100の、
動画でもご紹介した通り、ウィーリーコントロール、コーナーリング ABS、これらもついています。コーナーリング中に、ABS が起動して、ロックを防ぎながらバイクを立ち上がらせて最終的に止まってくれるというようなギミックもついてますので、そういった意味ではドゥカティ市場、あとはモーターサイクルの中でも非常に最高峰の安全装備が備わっています。その他にも、クルーズコントロールの搭載、あとはちょっと今電源が入らないでご覧いただけないんですが、TFT カラー液晶ディスプレイです。でそのカラー液晶ディスプレイは、開発したドゥカティの方は、今ドゥカティがアウディの参加なんですけれども、アウディの方にもきちんと勉強に行って、人間の目線から見て視覚的に見やすいメーター画面っていうのはどんなものなんだろうっていうところを、きちんと学習してですね、今回新しいムルティストラーダ1260ないしはパニガーレ V4 に採用をしています。そんなちょっと、科学的な見地から作られたメーターでもありますので、ぜひ機会のある方はショールームなんかでご覧いただければ、もしくは試乗中注目して見ていただければというふうに思います。あとはですね、ちょっと逆側に少しではずれていただきましょうか。エンジンをちょっと映していただいてよろしいですか。どうぞこちら側に回っていただいて、こちらがエンジンですね。L 型ツインエンジンです。特徴として1200から変わったところは、ここがメタルプレートになっています。ありがとうございます。でエンジンの特徴としましては、1260で低速の回転が太くなりましたよというお話はさせていただいたんですけれども、基本的にはこのエンジンは可変バルブタイミングエンジンを使っています。正式名称は、ドゥカティデスモバルブタイミング、テスタストレッタ DVT エンジンというふうに呼んでいます。でこのエンジンの役割、どんなところかといいますとですね、ちょっと、少し演技をすると伝わりやすいんですが、大丈夫ですよ、じゃあカメラそこで、少し演技をさせていただくと、これ去年のクリスマスぐらいの動画にもちょっとパニガーレでご説明させていただいたような形なんですが、基本的にこのテスタストレッタ DVT エンジンにつきましては、バルブのオーバーラップ角度を変化させています。ただバルブのオーバーラップ角度の変化というと、一体何だろうっていう方の方がやっぱり多いと思いますので、ちょっと擬人法といいますか、ちょっと人に例えてお話をしますと、基本的にエンジンにはもちろん空気が入って、着火がされて爆発をします。それによってパワーが出ていくような形なんですけれども、例えばですが、ちょっと隣にあるモンスター821ですとか、カメラありがとうございます。ちょっと映していただいて、821ですとか、こちらはテスタストレッタ11ディグリーといいます。バルブのオーバーラップ角度が11度なんですね。ではちょっとカメラワーク少し戻っていただいて申し訳ありません。どういうことかと言いますと、人間に例えるとですね、そのバルブのオーバーラップ角度っていうのは空気が入って着火をして排気が出ていくっていう、この前後の空気の流入するですね、ことをオーバーラップ角度というふうに話しているんですが、ちょっと単純にこの正しいか例えが正しいかどうかは別にして、ちょっと人間に例えてみると、モンスター821はこういう呼吸法をしています。ランニングするときにという細かい呼吸法をしています。これによって、低速ですね、ランニングでいうとウォーキングしたりちょっとジョギングしたりっていう時にはすごく適した呼吸法だと思うんですね。あんまり苦しくなることがないと思います。ただ、逆にですね、パニガーレに関しては、そのバルブのオーバーラップ角度が約40度、非常に大きく、開けています。それによってパワーを出しているわけですが、人間に例えますとこういう呼吸法です。という、すいません、見苦しい姿で恐縮ですが、今みたいな呼吸法をしています。これによって、ジョギングやウォーキングをしていると今の呼吸法では非常に苦しくなってきて、バイクでいうとギクシャク感を生んでしまうんですが、ただ全速力で走るっていうことを考えますと非常に適した呼吸法なんですね。本当に時速300キロですとか250キロ300キロ走るようなサーキットのような世界では、逆に言うとテスタストレッタ11みたいなフッフッフという呼吸法ですともう苦しくなってしまってパワーが全然出ませんので、今みたいな呼吸法を用いています。そこでさらにものすごいのはこちらのテスタストレッタ DVT エンジンです。今お話しした11度だったり40度だったりするオーバーラップの角度を、コントロールできれば
一番ベストですよね。実はそのバルブのオーバーラップ角度がコントロール、可変するようになったのがこの1260のエンジンです。人間でいうとフッフッフッという呼吸法からハッという呼吸法から、逆に言うとちょっと口を真ん中ぐらいにしてフッという呼吸法ですとか、非常にその時のケース、アクセルの当て方、エンジンのモードによってそれらがバランスよく変わりますので、本当に非常に L ツインエンジンながらにしてトータルでですね、乗りやすいフィーリングという形になっています。もうそこが乗りやすさの最大の特徴ですね。皆さんが、ドカティ経験したことある方で DVT 感じたことがない方、からすると、おそらくこれがドゥカティかというふうに勘違いという言葉は大変失礼しました。本当になんていうんでしょう、イメージと全く違う、いい意味でこんなドゥカティあったんだっていうような、エンジンであるというふうに思いますので、ぜひ、どんなもんだろう、ちょっと興味が出てきたなっていう方は、百聞は一見にしかずですので、見て触っていただいたり乗っていただいたりというところが本当におすすめです。はい、ありがとうございます。ではカメラワーク少しこちらに戻っていただいてよろしいでしょうか。はい、ありがとうございます。ちょっと長くなってしまって恐縮ですが、実はこの、1260のエンジン、まだまだ、他のモデルにも採用される可能性は高いと思いますし、このムルティストラーダ、実はですね、世界で一番売れているドゥカティなんですね。日本では、やはりちょっとこのバイク大きいなと思ってしまう方が多いので、絶対的にこれがナンバーワンの売り上げというわけではないんですけれども、近年やはりですね、すごく見直されてきていて、このムルティストラーダ乗りたいな、欲しいな、タンデムしたいな、一人でツーリングしたいな、サーキット行きたいなっていう方が増えてます。一応このバイク、イタリアの方からでは通称4 Bikes in 1という、名前で呼ばれています。4つのバイクが、1つになっていると。オフロード、ツーリング、スポーツ、ワインディングですね、あとサーキット、本当にいずれも、快適に、走っていただきます。オフロードは本当に日本で考えるような、林道アタックとかちょっと難しい、僕なんかはもうそれチャレンジしたいんですけれども、すごくただ、一般的にはすごく難しいと思います。ヨーロッパでの、オフロードですね、私もちょっと走ったことあるんですけれども、日本でいうとキャンプ場の、砂利の上のようなところをちょっとオフロードと呼んでいるようなニュアンスが強いかなと。ちょうど下もすごく踏み固められていて、この辺関東近辺でいうとちょっと富士山の方のちょっと路面の下の方のオフロードに近いような硬さのあるところですね、そういったところではこの重量でも沈み込むことはありませんので、オフロードなんか走れるんじゃないかなというふうに、感じました。本格的に行く場合はムルティストラーダエンデューロというさらなるモデルも存在しますので、そういったところにもご注目をいただければというふうに思います。まだまだオプションでサイドケース、グリップヒーター、ハイスクリーン、タンクバッグ、そういったものもありますね。でちょっと紹介しておいた方がいいですね。少しですね、カメラワークここに近っていただいてよろしいですか。ムルティストラーダですね、1260はここに、ヘラーソケットがついています。よくこの辺りに USB のソケットをつけたいっていう方もいらっしゃるんですけれども、はい、このヘラーソケットですね、はい、なんとか動画ご覧いただけておりますでしょうか。はい、ここについておりますので、ここに USB の変換ソケットなんかをつけていただくと、スマートフォンホルダーをつけてですね、快適に、使っていただけるんじゃないかなというふうに思います。はい、じゃあ最後にちょっと足つき性のご紹介です。電源が入らないのがちょっと悔しいんですが、私身長172センチのライダーで、この状態ですね、どこまで足がつくかどうか実験してみたいと思います。失礼します。ちょっとまたがってみますね。この状態ですね、ちょっとつま先立ちです。ただこれ明らかにご覧いただく通り、もうサスペンションが全く沈んでいない状況です。これちょっとですね、動画でご紹介できないのが少し悔しいんですが、きちんと、イグニッションをオンにしますとサスペンションが沈み込んで、もう少し足つきは良くなりますし、プリロードの調整も、手元のボタンでできます。ないしはアーバンモードというモードにするとプリロードが抜けていってもっとシートが落ちてきます。それはもうまたがっていて運転ではないですね。こういう状態でもあからさまにもう体感して分かるレベルになっていますので、そこもぜひ注目していただければと思います。
ちなみにここのつまみを上に上げますとスクリーンがこのように簡単に上下をして離すとスクリーンが止まります。あとは、電源をオンにするとこの辺りもLED でハンドル周りのスイッチも光